それじゃあ、お疲れ様です。傘、ありがとうございます。お疲れ様。気をつけて帰るんだよ。はい。それじゃあ、また明日、失礼します。雨、本格的に降ってきたな。これじゃ本当に、洗濯物びしゃびしゃだ。洗濯やり直さなきゃ。あら、あなた、春樹のところの子ネズミちゃんじゃない。僕ですか？そう、あなた。この前はごめんなさいね。どんな勘違いで巻き込んじゃったみたい。春樹にもこってり怒られたわ。ねえ、当時知らない？当時さんですか？あ、最近僕も会えてないのでわからないです。あら、そうなの？はい。てっきりあの人のお気に入りなのかなって思ってたけど。なんだ違うんだ。じゃあ私まで狙ってもいいってことよね。あのあなたこそ当時さんの彼女さんとかじゃないんですか？あのね、彼女とかだったら、あいつのこと探してないから。あの夜がね、とっても刺激的で、忘れられないのよね。でもまあ、あいつからしたら、あなたを守るための手段みたいなもんだと思うけど。でも、これを押してみたら、意外といけるかもしれないわね。僕を守るための手段って、どういうことですか？あなた、何も知らないの？幸せね、それは。でもまあ、その幸せを壊してあげるのもいいから教えてあげるわね。彼はね、あなたを守るために私を抱いたの。この意味わかるかしら？彼がいなかったら、あなたは今頃どうなってたかわからない。ただ、この子には手を出すなって言われたからね。じゃあ、あなたが相手してくれるならいいわってなったわけ。正義のヒーロー気取りもいいとこだけど、でも確かに、いい男だったわよ。当時に会ったら、あの時の素敵な彼女が探してたって言っておいてね。じゃあね。当時さんが、僕を、守ろうとした。僕を、守るために、したくないこと、したってことは。ゆきとくん、まだこんなところにいたの？早く帰らないと。ほら、肩濡れてるよ。オーナー、どうかした？オーナーは、知ってるんですか？どうして、当時さんが僕に会いに来てくれなくなったのか、その理由を、オーナーは知ってるんですか？とりあえず、店に戻ろうか。このままだと、風邪をひいてしまうからね。何か、温かいものでも入れようか。オーナーは、どこまで知ってるんですか？当時さんが僕を守ろうとしたっていうのは、本当なんですか？誰からそんな話を聞いたの？
まあでも大体想像はつくね。あの女に会った。はい。さっき、そこで。そっか。なら、すべて聞いているんだろうね。はい。今回のことの発端は俺にある。そこは、申し訳なかった。俺の恋人だと勘違いされて、君はあの女に襲われたんだ。と言っても、眠らされていたというだけの方が正しいかな。それ以上何もなかったのは、あの男、八代当時が君を助けたからだ。どうして、当時さんは僕を助けてくれたんでしょうか。その理由も、お礼も僕言えてないのに、なんで、あれから一度も顔を見せてくれないんでしょうか。うちの大事な従業員を守ってくれたんだ。俺も、嫌いだとかそういうことは差し置いて、彼にお礼を言いに行ったよ。その時当時さんはなんて。そうしたらね、彼は、君に二度と会うつもりがないと言っていた。まあ、ここからは俺の憶測になってしまうけれど、君を、傷つけたくないから、会わないって決めたんじゃないかなって思うよ。なぜですか。傷つけてしまったのは僕の方だと思うのに、なんでそこまで僕のことを思ってくれるんですか。僕は当時さんに会って謝らなきゃいけないのに。ほな、僕やっぱり会いたいです。会ってちゃんと当時さんと話がしたいです。会わせてもらえませんか。やっぱり、ゆきとくんだったらそう言うよね。俺もそう告げたよ。そうは言っても、彼は君に会いたがるだろうからって。でもね、彼からしたら、誰とでもああいうことをするような軽いやつって思われてた方が、良かったんじゃないかな。そうしたら、君が真実を知ることもなく、君がこうやって今のように、傷つくこともなかったから、会わないって決めたんじゃないかなって思うよ。実際、俺の口から君に何か言うことは止められていたしね。でも、僕、もう全部知っちゃったんで。知った上で会わないなんて、そんなの無理です。オーナー、お願いします。僕、やっぱり、当時さんと会って話したいです。厳しいことを言うようだけど、ゆきとくんが会いに行ったところで、会えるとは限らないよ。そして、会えたとしても、何も変わらない可能性もある。それでも、君は彼に会いに行くのかい？可能性だけですよね。だったら、会ったら何か変わる可能性もあるってことですよね。僕、あの人に名前を呼んでもらえて、嬉しかったんです。誰かに名前を呼んでもらって、あんなに心が温かくなったことないんです。だから、動かなきゃ何も変わらないんだったら、変わらなかったとしても、それでも、僕は会いたいです。うん。合格。そこまで覚悟が決まってるんだったら、会いに行っても折れることはないね。はい。
俺の恋人がね、彼と幼馴染でね。え？会わせてあげることはできるよ。本当ですか？ただし、俺がしてあげられるのは、引き合わせるとこまでだけ。あとは、自分の力で掴み取ってくるんだよ。いいね。はい。ありがとうございます。元はといえば、俺のせいみたいなもんだからね。そこに関しては、本当に申し訳なかったね。いえ、オーナーは、今の恋人さんをとても大切にしているってことですもんね。そうだね。命に変えても守りたいものがあるとするなら、彼くらいじゃないかな。さ、話はまとまったし、日付の段取りとかもいろいろしてあげるから、今日はちゃんと、まっすぐお家に帰って、ゆっくり寝るんだよ。はい、ありがとうございます。失礼します。はあ、こうなるのが早すぎるんだよね。もう少しちゃんと、時間かけてあげたかったんだけど、あの女、一回本当に、いいタイム見ないとわからないかな。ま、それは後だな。あ、もしもし、イクマ。ごめんね、遅くなっちゃって。これから帰るよ。ん？わかってるって。いい子で待ってて。すぐ帰るから。うん。あと、一つ頼みたいことがあるんだけど、いいかな。やあ姫、今日の動画も楽しんでもらえたかな？君に会えるの本当に嬉しいんだ。次また俺に会えるまで俺のことをたくさん考えててね。浮気なんてしたら許さないからね。それじゃあまた会おうね。